みなさんこんにちは、ゆりこたいがです。じゃーん。最近はね、やっとネットフリックスでエヴァンゲリオンが出たんですよ。おー、イタリアにも映画とアニメ全部出たんですけど、リメイクされております。声優さんぐらいだったらいいんですけど、セリフとか名前も全部変わってしまってるから、すげえ頭にきてる。なんでみたい。え、マジ？セリフはね、昔みたいはちょっとエロすぎるからこれはカットしようとかな感じしてるから、もう何してるお前って思ったぐらいですね。で、今日は昔のイタリアのアニメは名前、面白いキャラクターの名前はどうやって変わったをちょっとイタリア語はね、知りたいと思います。ポケモンセンターとかに行ったらさ、店員さんとか日本人の友達と話したら全然私の言葉通じない。え、何が間違ってるねって思って、主人公はね、サトシというんですね。イタリア語ではアッシュケチュームアッシュケチュームって、なんか全然違う。だから私はアッシュになりましたって言ったら、アッシュ、え、アッシュ？真実じゃなくて。ポケモンの私の大好きなキャラクターはね、コチロとムザシというキャラクターなんですけど、イタリア語はね、ジェシー&ジェームス。なんか全然違う。で、そう、私はね、ジェシーが好きだよって言いながら、ジェシーって誰？え、ジェシー！ジェシー、ピンクの髪！あー、コチロと元じゃねー！うっさー！なんでこんなに変わるのって思って。それだけじゃなくて、ポケモンも変わるよ。例えばね、不思議タネ、不思議タネだっけ、不思議タネはね、イタリア語はボルバザール、ボルバザールと人影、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 チャルミンさん、チャルミン、とりあえず、あんまり意味がないただのニックネームです。でも、その時はね、やっぱりポケモンセンターとかに入ると、すっごく頭ごちゃごちゃになるんですよね。あとはね、私のね、小さい時に、このキャラと見た時に、あれ、絶対名前違う。もう、分かったぐらいレベルは、セーラームーンだった。まあ、こっちは、ウザギからバニーになるんですね。まあ大体、まあ名前は一緒じゃん。ちょっとね、英語版になるなんですけど、セーラーサーくん、ホータルともえちゃんはね、オッタービア。オッタービア。結構昔の名前で、全然可愛くない名前だなって思って、絶対違うなって思ってたんですよ。やっぱりなんか違うな。で、もっとみんな知ってるのやつはね、ドラゴンボールのカカロット。そこまで変わってないんだけど、カロット。カカロットじゃない。カロット。ドラゴンボールの私もコスプレしたの。18.5? イタリア語はね、チ・ディチョット。かっこいいじゃん。チ・ディチョット。すげえかっこいい。そう。だからね、SNS に書くときに、ちょっと大変だった。名前全然違ったから。あとは、みんな絶対知ってるキャラクターはね、ガンダム。日本語はガンダムですよね。なんでわからないけど、イタリア人ね、そのまま呼んでずっとグンダム。グンダムと言うんだね。グンダムカフェとか、グンダムアニメ、ガンダムじゃなくて。やば。主人公はね、アムロレイと言うんですよね。かわいい主人公はね。それはね、ピーターになってる。ピーターレイ。なんか急にすげえイギリスっぽくなってる。うん、ピーターレイ。その後はね、やっまあ、やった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 まん。それもね、きっとイントネーションは違うよね。イタリア語ね、やったまんって言うんだけど、おもちゃまんというの面白いキャラクターですよね。それはね、イタリア語と英語の版はね、ロッビーロッビーと言うんだ。かわいい、ロッビーロッビー、おもちゃまロッビーロッビー。なんか違う気が感じするな。もう一つね、すっごく大人気アニメ、なぜというと、イタリア人はね、サッカー大好き。だから、キャプテン・ツーバーザーも、すごく人気だったんですけど、名前もね、変わったんですね。ホーリー・エ・ベンジ。ホーリーとベンジ。
の名前になってる。ホリー・ベンジ。そのままで。で、もう一人のキャラクターはね、ユーガ・コーチル、すげえ大人気キャラクターがいるんですよね。名前は全部変わってしまって、マーク・ランダース。マーク。ホリー・ベンジ・マーク。なんか急にアメリカドラマになってしまったみたい。最後で言いたいなんですけど、それはね、合ってる。意味はね、イタリア語の翻訳したらこういう意味なんですけど、筋肉マン。いや、見たことあるよね、筋肉マン。イタリア語だと、ウォーモ、ムスコロ。筋肉はムスコロ。マンは男、ウォーモ。ウォーモ、ムスコロになってます。で、小さい時はね、やっぱりアニメはね、子供のためだけと思われたから、時代で。だから多分2002年ぐらいまではいろんな名前変わったりとか、霊々も変わったりとかもしてたんですけど、今は変わってないです。昔も変わってないやつもある。例えば、ランマとかラムちゃん。かわいい。ラムちゃんとか犬ヤシャとかナナとか、さすがにそれが変わってない。あとはね、珍しくギブリが変わってない。昔のアニメ全部なのに、多分すげえ厳しかった、絶対変えちゃダメって言われそうですね、宮崎さんは。じゃあ当たり前だねって思うんですね。でも変わりそうだった、すごく。やっぱり子供のようって思われた作品だからさ、トトロね、トトロ子供が言いづらいかなって思うから、トトだけって言えばいいんじゃんぐらいの考え方してるから、オタクたちと日本の文化を守りたい人はね、何年かを頑張って守ってあげて、で、やっとインターネット時代ができた時に、アニメはその子供のためだけではないってやっと分かったらしい。イエーイ。それなのに今更エヴァンゲリオン変えようって思ったら、もうマジですげえ怒ってる。昔の方が、そう、1998年まではそのままだった。そのままだったなのに、なんで今更を変えたいと思ってんの。でも日本語の方が難しいよね。エヴァは初号機、初号機、すげえ動くか。初号機、日本語、そういう感じで、すっげえ難しい日本語の昔の日本語だったんですよね。で、イタリア語は初号機みたいな言葉がないから、英語だとユニット01になっちゃうんですけど、イタリアはシンプルで A は01というんですね。 A は02、 A は03、 A は00とか、あー楽だなって思ってたなのに、今英語とミックスな感じして、オニタプリーマ、なんか昔ね、聞いた人と今の聞いた人、何言ってんのみたい、何言ってんのみたい、か名前を変えられないよって。だって日本語でさ、急に初号機から急に、じゃあ難しい、なんかもう時代は合ってないから、急にユニット01って名前したら怒っちゃうんじゃないですか。私もそれが怒ってるんです。やっぱりね、他の外国人とアニメのことを喋ると、やっぱりそういうコミュニケーションがたまに通じないの理由が、タイトルとキャラクターの名前とか、まあ、ポケモンのキャラクターも全部変わってるから、もしかしてその作品知らないじゃなくて、その自分の国はね、ゲームはね、よく合うやつもあるじゃん。日本にも探してて、さ、全然違う名前だったから全然見つからなくて、インターネットで今ね走ったら、あ、違う名前だったって何回もあったことあります。皆さんはね、こんな面白い名前とか聞いたことありますか？他のあったらぜひコメントしてください。英語の方がいいですか？日本語の方がかっこいいですか？どうと思いますか？ぜひそれでもコメントにしてください。あとはまだしなかったら、いいねしてチャンネルを登録をしてください。放送がね、すごくチャンネル伸びてるから、いい感じになってます。ではまた次の動画をよろしく。もう一つ最後、私の大好きなあられちゃんはね、日本語ってさ、インチャっていろんなこと終わるじゃん。インチャって言うんですよね。イタリア語で挨拶したい、チリチャオ。